はい、コナンです。妖怪ウォッチプニプニやっていきたいと思います。出ちゃいましたよ、ビッグブラックのレベル9が。ということで行っちゃいます。まだねあまり準備できていないんですけども、もうねブラックアーミーがね全然倒せないんで、このビッグブラックがねあんまり出せないんですよ。なのでもう出たんで行っちゃいます。ちょっとねもう夜中なんで、あまりフレンドがねやってる人がいないんで、お助けがあまり期待できないんですけども。そしてこれバイモラエール Y、 使うと30分間獲得 Y ポイントが2倍になるアイテム、こちらをね使っていきます。ポイントです。そしてドリンク2個しかありません。2個でいけるのかよ。もうせっかくね、もうおそらくねこれ HP がねレベル9はね69万9000っていうね途方もない HP なんで、もうおそらく30分間ねおはじきっぱになると思うんですよ。なのでもうここはね獲得 Y ポイントアップ2倍のアイテム持っていれば使うしかないんですよ。もう稼ごうぜそうやって割り切らないとやってられませんよ、レベル9のこの HP アホかっていうね。ということで一応ですね、僕はガチャからですねワイルドボーイゲットできています。でこのトイレの花子さんもね交換しました。交換というかね買いました。で2台体制でね行こうかなと思います。まあトイレの花子さんいるかって言うとね、まあなくてもね行けるような気がするんだけど、やっぱりね2体体制で行った方がいいでしょう。もしくはまあガチャからね他にもね強いキャラゴロミとかね持っている人は入れてね行った方がいいんじゃないかと思います。さすがにね特殊能力持ちキャラ1体ワイルドボーイだけだとね結構つらい。さすがに今回のこの HP はね69万でしょう。過去最大級というか2倍だよね。なので30分はねちょっとね余裕がないと思う。いけそうな気がするんだけど結構いっぱいいっぱい。なのでもちろんねフルパワーでもう休みなくね弾きっぱでいきます。そしておっと544ポイント稼げる。ちょっとなんかやる気出てくるよね。このHP が69万半端なくってちょっとやる気なくなるんだけど、まあワイポイント稼ぎむっちゃ稼げるぜってなるとちょっとやる気出てきますよ。だからバイモラエールはね、まあ、前回のイベントでゲットして取っておいてよかったです。こういう時に使うんだ。さあ行くぜ。この配置の場合はですね、というか僕のパーティーの場合はですね、ワイルドボーイそして花子さんの時にミッションがつかないとつらい。つらいよね。とにかく HP があれなんで、来たぜトイレの花子さん。ミッション来たぜ。しかもこれはまっすぐパターン。ミッションクリア。2万4000。花子さんも結構強いよね。まあでもワイルドボーイがね強すぎて若干ね花子さんが霞んで見えるんだよね。だけど花子さんも強いです。トータルダメージは65000。もう桁がよくわかんねえ。そして544ポイント着きました。ドリンク買います。元気ドリンク L 買います。でっかい方買います。多分 L じゃないと削りきれないでしょう。だから今回のねこれはね厳しいよね。無課金はね多分厳しい。やっぱりねさすがにねレベル9はねドリンク課金しないと辛いかなと思います。まあ妖怪ウォッチプニプニね、僕はですね、まあ、ガチャ課金はしていません。だけどアイテム課金はね必要に応じてやんないとね無理ゲーです。まあ、プニプニの場合はガチャでね課金しだすとほんとキリがないんで、まあ、特にねニャンボとかね、まあ、通常ガチャでもそうですよ。課金してねキャラがね全部出るまでとかねやってると多分ほんとキリがない。アイテム課金であれば、まあドリンクねちっちゃい方で120円、でっかい方、まあ、まあいくらかするんだけど、まあここはしょうがないかな。まあ何百円の世界なんで、まあ本当はねあまり課金せずにね攻略したいんだけど、まあ運営を応援するという意味も込めてここは払いましょう。まあ久々の課金ですよ。言っても69万9000。今まではですね
レベル7まで倒せばね目玉のキャラゲットできたんですけども、今回はレベル9までっていうね、今まではだからさレベル7で目玉キャラゲットできて、まあ8と9とかまあ8とかもあったんだけど、まあおまけみたいな感じだったよね。まあ秘伝書みたいなのがもらえたりだとかね。しかし今回はマジで来たね。まあおそらくねこの背景にはやっぱり今までさもう初日で結構クリアしちゃう人とか多くてイベント期間2週間持たない、これ最大の問題だったんですよ。だからそこの対策でっていう感じだよね。まあもろにそうだよね。おそらくね日野社長からねそういう指令が来たんだと思います。イベントさ2週間楽しめる内容にしてくれよ。でやっぱりこの強い方のね敵の HP を上げてきました。そしてさらにね特殊能力持ちキャラをね絞ってきてるというかちょっと変えてきたよね。だから強い方のこのビッグブラックに対する特殊能力持ちキャラは今までより多いです。だけども通常のねブラックアーミーとのね特殊能力持ちキャラはまあ今回1体だけ、カズマ1体だけっていうことで極端に少ないよね。まあこれが何を意味しているかっていうと、だから特殊能力持ちキャラがさカズマしかないんで通常のさブラックアーミーはなかなか倒せない。まあだけど通常の方はさ見逃してもさまた続きからできるんで、まあ時間さえかければなんとかなると。ビッグブラックはね見逃しちゃうと全部復活しちゃうんで HP がね。なのでここはやっぱり特殊能力持ちキャラを増やして、通常はまあ時間さえかければできるんで時間かけてやってくださいよということで、まあイベント期間ね2週間かけてやってくれっていうね、まあそんな感じにはなってきてるんだけど、まあでもね通常が倒せないとさ出せないからねブラックは、ビッグブラックをね。だからビッグブラックが出たらもう行っちゃうような感じだね僕の場合はね。で現状さカズマのさ確率アップが来てないんで確率がむっちゃ渋い。だからあまり持っている人多分いないよね。さあなんとか残り HP がね15万7000まで来ました。あと少しみたいな感じなんだけども、15万ってもうそれだけでもすごいよね。レベル7のまだ半分あるからね、感覚がだから麻痺してんだよね。さああと少しか、いやいやまだいっぱいだよね。元気ドリンク買いましょう。ちっちゃい方買います、刻んでいきます。さあ行くぜ。残り15万か。このターンだけだと多分削れないかな。ミッションにもよる。さあワイルドボーイにミッションが乗ってきた。これはかなり期待できる。ミッションと配置次第ではワイルドボーイ1体だけでも10万超えるんですよ。これで5万2000か。ちょっと配置がね、配置にもよるからね。そして花子さん、花子さんはワイルドボーイのね半分ぐらいしか出ません。まあ半分ぐらいしか出ないって言っても強いんだけどね。14000。だからね僕の場合はこの花子さんを入れるのと花子さんを抜いて、まあクリスタルシュラコマとかね不思議族の種族効果アップのキャラ入れるのでだいたいね同じぐらい、同じぐらいって言っちゃうとなんか花子さん入れる意味ねえよみたいな感じになってくるんだけど、まあ実際は同じぐらいかな。若干若干こっちの花子さんと2体体制の方が出るかな、微妙な感じです。さあ元気ドリンク買います。さあこのターンで行きたいよね。もう買いたくねえな。さあワイルドボーイミッションなしか。しかも配置的にはねあまりこれ出ません。出ません言っても強いからね。さあワイルドボーイもうほんとね今回ね特殊能力持ちキャラというかねガチャからこの1体しかね僕はゲットできなかったんだけど、でもねワイルドボーイ出てよかったね今回はね。だからワイルドボーイがあればすごい楽というかね、この強い方のさビッグブラックがね倒せるんで、ワイルドボーイ
ガチャからゲットした人は結構有利かなと思います。通常のね、まあ、カズマについてはあれば楽なんだけど、まあ、時間さえかければブラックアーミーは倒せるんで、まあ、必須ではないよね、カズマはね。さあ残り2万3000でもやべえな。で時間がねもう残り10分ぐらいだから全然余裕ないんだよね。このパーティーでフルパワーでやっても結構残り時間カツカツな感じだから、特殊能力持ちキャラなしは、まあ、無理ゲーだよね。特殊能力持ちキャラあってもですね、今僕がね技レベルマックスまで育ててやって、ワールドボーイに関してはスキルレベルもマックスです。ハナコさんはスキルレベルは1です。だから結構育ててやんないと、特殊能力持ちキャラがあっても厳しい。まあそんな感じだよね。だからレベル9ってどうすんだろうね。現実問題はだからあまり行きましたね。キャラ育ってない人はまあフレンドのお助けもある程度必要になってくるのかなと思います。さあ624稼げるな。秘伝書ゲット結構稼げるぞ。そしてなんだこれ、チャレンジステージ出てきた。お、これか。なんだあれは。まあ後でゆっくりやりましょう。さあこれでミストシャドウゲットです。いい感じじゃないの。ランク Z かっこいい。アニメで見た時もねかっこよかったんですけども、さあこっからがね、こっからが本番です。さあミストシャドウなんですけども、ざっくり育てます。さあそしてこれを入れてやっていきます。まだね若干時間があります。3分少々あるんで稼いでいきます。っていうか思ったより時間がカツカツで残んねえな。もう少しね時間が残って稼げるかなと思ったんですけども、結構いっぱいいっぱいですね。せっかくですね、あの倍もらえる使って獲得 Y ポイント2倍状態になってるんで、時間がある限りはちょっと弾いていきたいなと思います。でパーティーねまた変えました。通常のねブラックアーミーが相手なんで、まあ種族相性のいいねプリチー族の僕の持っているキャラの強いやつを入れて、獲得を Y ポイントアップのキャラを2体入れた編成です。これで稼いでいく。だから今回のね、まあ、僕のこのレベル9のね作戦としては、もちろん倒してねこのミストシャドウをゲットするのは大前提なんだけど、それだけでは面白くないんで、まあ、Y ポイントもさたくさん稼いじゃおうぜっていう作戦ですよ。でいつもだったらですねレベル7なんで、まあ、軽く倒してレベル7 2回倒しちゃうぐらいのねあの余力あったんですけども、今回はねだから無理だね。さすがにレベル9 2回とか無理だからね。さあ168ポイントでも稼げるぞ。やっぱ2倍はねすごいわ。当たり前だけど。残り2分ぐらいか。変えましょう。もうやれるだけやります。まだあと多分ね1回2回ぐらいねバトル、おはじきバトルできると思います。感覚的にはね結構稼いだかな。だからおはじきバトルってさ、もうスタミナ制なんでやれる回数がさ決まってるんですよ。なので稼げる Y ポイントも決まっちゃってる。そんな中でじゃあいかに稼ぐかっていうのをねちょっと考えてね今やってます。まあガチャもねなんか追加キャラちょっとあるのかないのか、まあ復刻とかねあるかもしんないんで、ちょっと Y ポイントね稼いでおきたい。でもなんだかんだ言って結局最初に引いたワイルドボーイだけで来ちゃったみたいなとこあるね。さあこれで終わりか。さあ Y マネーもね結構稼げました。そしてY ポイントがスタートが103,992だったんで、今ですね終わりが107,280ということで、稼ぎとしては4188Y ポイント稼げました。まあ倒すついでだからね、プラスアルファでまあ 4000Y ポイントね稼げると思えばまあ結構
構いいんじゃないの、まあありかなと思います。